はい、こんにちは。今日ね、ずっと家いたんで、ちょっとこんな感じですけど。昨日がね、ここに住んでる人の女の子って言っても1個上の人ですけど、の誕生日がありまして。で、もう一昨日のね、夜、日付変わる前ぐらいに、ちょっとなんか、ケーキ食べたりして、お祝いして。で、昨日の夜も、普通にお祝いっていうか、まあなんかね、ご飯、鍋とかをしてて、女子で。で、そこからなんか飲み会みたいな感じになって、結構えぐい飲み会になってしまって、結局膨らんで、もう人生で、また、この前も言いましたけど、なんかまた二日酔いをしましたね、結構今回は。頭は痛くなかったんですけど、気持ち悪さは過去一でしたね。で、本当夕方ぐらいにやっと元気になってベッドから出れたっていう感じですね。楽しかったんですけど、次の日えぐかったですね。で、最近で言うと、なんだろう、映画見たりとかはしましたけど、最近家でね、映画全然見れなく、見、見る気にならなくて、外に、ね、映画館とかで見てお金はかかっちゃうんですけど、メインストリームっていう映画を見ましたね。なんだろう、SNS に動画を載っけてバズった人がどんどん変わっていく様みたいな話なんですけど、よかったです、面白かったです。で、あとは、そうね、もうそんな感じかな。誕生日パーティーがあって、映画見に行ってって感じですね。はい、ほんとそれだけです、なんもないね。で、タイガが筋トレを再開したっていうことで、いいですね。僕も筋トレしたいんですけど、やれてないですね。まあ、ジム、まあ、なんだろう、自重でやるかどうかとか、走るだけでもいいんですけど、やっぱ怠けてたり、あとジムに通えてないっていうのがあって、あんま近くにいい24時間ジムはなくて、エニタイムとか近くにあればいいんですけど、一番近いのがゴールドかな。ゴールドの24時間、ちょっと高いしなとか思ってますね。なんで、あんまです。あと、ギャルソンの香水良かったっていうことで、いいですね。嗅いでみたいんですけど、僕は最近香水じゃなくて、お香でちょっと気になってるのがあって、が、なんだっけな、ハビ HABI かな、多分っていう、商品で、なんかいろんな香りがあるんだけど、なんか箱になってて、中にマッチが入ってて、そのマッチを吸ったら、そのマッチ自体がお香になるみたいな、勝手に火消えて、徐々にそのマッチが減ってって、10分間ぐらいいい香りがするみたいなやつの、金木犀の香りが結構いいみたいなんで、それを買おうかなって思ってます。で、時男が、ネットリックスを見てるってことか。セックスエデュケーション見て、イカゲーム見て、今ブレイキングバッド見てるっていうことで、イカゲーム、僕もね、1話、2話の途中ぐらいで今止まってるんですけど、でもまあ見ようと思ってます。すごいですよね。可愛いって話題になってる子いるじゃないですか、イカゲームの参加者の。あの子、もともとモデルらしくて、俳優デビューがイカゲームだったらしいんですけど、ほんとね、2週間でインスタグラムのフォロワーが40万人から、もともと40万人で、イカゲーム公開して2週間で1200万とか、に増えたっていう噂を聞きましたね。今はもう1500万とか超えてるみたいな。やっぱえぐいですね、ネットリックス。やっぱ世界中でとすると、イカゲームはね、なんか噂によると世界で今っていうか、最も見られたネットリックスオリジナルシリーズみたいな噂もあって、見ようかなと思います。はい、あと、なんだろう、まだな、ペーパーハウスも最新出てから見てないしなと思って、それまでのやつ見たんですけど、なんか面白いの多いですよね、本当ネットリックス。最近、食事系のドキュメンタリーとかもちょろっと見たりして、面白いのいっぱいあっていいですね。はい、すいません、今日これだけです。